当時の小島さんというふうに呼ばれていた男性がいらっしゃいました。彼はよく、俺には2つの名前があるとこういう話をしていました。戸籍上の名前は別にあるんですけれども、9歳の時に大阪の空襲で家族全員を失って戦災孤児となり、同じように家を失った不老児、当時不老児というふうに言われましたけれども、その子たちと、いよいよ世話を集団生活をする中で、ある時こうなんか服がいつまにか入れ替わったらしくてですね、気がつけば、友達の小島という友達の名札をついた服を着るようになった。それから、自ら小島と名乗るようになったというふうに言います。で、彼は終戦後も各地の建築現場を渡り歩いて暮らしていましたけれども、30代の時にある女性と結婚しようと思って自分の戸籍を調べたそうです。その時に自分が、実は家族と共に死亡したことになっていた、戸籍上は死んだことになっていたということを知りました。俺は生きている幽霊なんだというふうに感じた小島さんは、役所で戸籍を復活してくれるように要求しましたけれども、役所の担当者は、あなたがその本人だという証明ができないらどうしようもないというばかりで何もしてくれませんでした。戸籍の復活と結婚を両方断念した彼は、生涯小島という名前で生きていくことをこの時決意したというふうに言います。その後、彼は仕事がなくなって野宿になってしまうんですけれども、私たちボランティアがですね、何度も生活保護の申請を説得したんですが、社会のシステム、そして国家というものに不信感を抱いている小島さんは、私たちが説得にも来ることはありませんでした。同じような話は広島の原爆で家族を失った別の男性からも聞きました。この男性も戸籍を失って、戸籍がないために一般の就職ができない、そのためにですね、炭鉱や建築現場で働いてきたという話をされていました。1947年の厚生省の調査によると、当時戦災孤児の数は全国で12万3511人に上ったというふうに言います。その中には小島さんや私が出会った男性のようにですね、家族だけでなくて戸籍や国籍も失って不安定な生活をずっと続けてきた方というのも少なくなかったんじゃないかというふうに推測します。アメリカはやっぱり流れとしてもう1637年にインディアンに対して戦争を仕掛けてますが、あれは実はインディアンから土地を奪うという目的ももちろんありますが、一方で恐怖心もすごく強いんですね。あの頃のボストンとかプリマスに渡ったり、牧師たちの文章を読むと非常に怖がってますね。暗闇は怖い、森は怖いということで、森の奥に悪魔がいるみたいなことが書いてありますから、その辺からもうずっとアメリカは戦争しっぱなしです。ただしアメリカのすごいっていうかいいところは、それに反対する人たちもどんどん生んでるということで、例えば非暴力ですね。非暴力系運動というのはアメリカ、ヘンリー・デビッド・トローが組んでますし、戦争に使う税金を徴収しようとした時、彼はそれを払うのを拒否して牢獄に入れられたりしてますし、それがガンジ、インドのガンジとかイギリスのラスト、そしてアメリカに戻ってきて、キング・ジュニア牧師に果たして、ずっとアメリカは反暴力主義、反戦争主義とずっと起こってますし、ベトナム戦争の時もアメリカ軍学の者たちは大抵反対してますね。イラク戦争、湾岸戦争の反対の詩人たちがたくさんいます。そういう中で、だから日本はどうする気なのかっていうのは非常に気になってたんですが、どうするのかじゃなくてどうさせるのかっていうふうにやっぱり思考を展開しなきゃならない時期なんじゃないかなと思います。